ごい久しぶりに薪ストーブを出しました。ずっと薪ストーブで遊びたかったんですけど、なかなかねタイミングを逃していました。嬉しい、しかも絶景です。あ、めっちゃいいですね久しぶりに建てました。まだ2回目。あ、2回目なんですか。はい、1回でどれくらい使うんだろうね、これオイル。ちょっと多めに入れときましょう。今日は明かりを楽しむぞ。夜景も楽しみですね。すごい寒くなってきました。キャンドルも持ってきたし、マッチケースも持ってきたし、あとこのこれの入れ物をいただきました。なんか一個ずつ切れないなと思って、あ、これだと一個ずつこうやって切れるんだ。よし、1個 OK、 2個 OK、 そしてこれですね。シャキーン。さあ行ってみよう。行けるかな。着いたね。すでに外の明かりがきれいになってきました。まだちょっと時間は早いけど、夜ご飯を食べたいかなと思います。ほろ酔い。乾杯。乾杯。お酒があんま強くなくてですね、うん、あうまい。いや、いい夜景ですね。あ、よかったです。え、すっごい綺麗。綺麗なんですよね、うん、いい感じに三角形に切り取られて、うん、本当ですね、うん、この三角屋根を建てたくて仕方なかったんですけど、なかなか面倒くさくて、なんか秘密基地感が強くてすごい好きなんですよね、はいはい、うん、このランプなんてやつですか。これはピークスパーク、これなんかすごい可愛いです。そうですね、あれ揺らめきモードも、これか揺らめきモード、
かわいいの。その真鍮のランタンですか、ね、これそう、これすっごいかっこよくて一目惚れ。でもこれもまたかさばるんですけど、はい、でもかっこよさ重視。そうですよねなんかスマートにキャンプをしたい気持ちもあれば、はい、でも好きなものに囲まれたい気持ちの方が強い。わかります。で好きなものがかさばるものが多い。あ、食べたい。私は避けるチーズだったら持っている、はい、避けるチーズ。あ、ソーセージでも焼くか。ソーセージ焼きますね。ありがとうございます。こちらこそ。いやいやいや、ちゃんとキャンプ場ですから大丈夫です。よかったです。静岡さんで3人目ですね、神奈川では。あ、本当ですか。静岡では16人ぐらい、うん、すごい。 YouTuber さんが多いんですか、インスタグラマーさん。インスタで、うん、個人でやられてる方がほとんどでしたね。そうか、 YouTuber の方。え、本当ですか。はい、あ、本当なんかいろんな人にあれですね、その拡散してくれということだけじゃなく、使ってみて感想を教えてくれって感じですか。うん、個人アカウントの人とか、うん、ポッドキスが拡大した。ああ。でも自分たちで、うん、見つけてきなさい、ね。うん、あ、いただきます。ありがとうございます。あの、なんかどっかにバラバラって。やった、おやつなんか買い忘れて。あ、よかったです、ありがとうございます。あ、いっぱい、すいません、いただいてしまいました。神奈川でやるときってどこでやってるんですか。神奈川は、なんだっけ、青野原でしたっけ。あ、はいはい、あそこ、あ、うん、あそこですね。くらいかな、うん、埼玉とかでキャンプすることが多くて。あ、そう、神奈川はそんなにしてないかな。あ、いい夜景だ、うん、埼玉とか山とかもあります。ありますね、川も山もあるから。チーズ食べれますか。食べれます。カマンベール。 ありがとうございます。すいません、じゃあちょっとお一つ、はい、ありがとうございます。いただきます。友達がくれたんですけど、すごいこれいいです。YouTube もされても3年とか以上経ってる、うん、はい、なんかもっと経ってますね、うん、最近データが全部消えて。え復活するのに3万から、なんか最大20万かかるって言われて、高すぎだろうだって。パソコンの中が消えちゃったみたいな。パソコンじゃなくの外部ハードディスクみたいなやつで、どうしようと思って、ちょっと過去とかいい、もう捨てちゃうかなみたいな。取り戻すのやめて新しくまた取り直そうかなとか思ったんですけど、はい、うん、いやダメかみたいな、どうしよう。ちょっと韓国な感じでいただきます。おいしい。で今日作るのはプデチゲ。これ2人前。あ、2人前だ。今この上でソーセージを焼きつつお湯を2つ沸かしています。このチゲのやつと水餃子、これ用にお湯を温めております。室内温度今20度ですね。見えないか。
あったかいです。いただきます。あ、塩コショウが濃い。おいしい。うん、絶景。最高。うん。なんか来ますね。塩コショウですね。うん、クレイジーソルトとコショウ。うん。箸置きもおしゃれですね。箸置き？箸置きみたいな。箸置きじゃない、あのペン立てみたいな。あ、これ？はい。カルディで買いました。これなんか可愛いと思って。いいレトロカメラみたいな。そう。チョコレートが入ってて、あ、これはこれは可愛いと思って買いました。普段も何回もどのぐらいの頻度でキャンプ行ってるんですか？前はすごい行ってましたけど、最近は久しぶりです。あ、そうなんですね。うん、なんか行くときすごい行くんですけど、はい、今やっと落ち着きました。あ最近家に帰るようになったみたいな。キャンプ行くと家の良さもまたいいし、うん、ですね、そうですね、うん、お酒うまっ。オイルはどこに入るんですか？この下というか、この中にパカッとあのこいつ自体が持ち上がるんですよ。おしゃれ、かっこいい。こんな感じです。あ、いいですね。いいですね。ありがとうございます。楽しんでください。はい、私は夜景を楽しみます。